チャンスだからさ。もっとないんだよ。いろいろ言ってくれたら。ああ、チャンネル名もか。フライタイムやたらしてた。3分以内になんかこう、そういうのをやったら、フライタイム。そんなせえへんな。教える技術、あげるような技術もないしな。それスギッチョン、もちろん勉強したら。フライタイム、そうやな。しばらくやってへんわ。大体どうも見たら分かんけどな。座ってる時間あんなんな、やれんな。今さらどうも、あれや。一時はやっててんけどな。奥でちょっと作ったりしてんけどな。寒いし、ロケットもなんか。でまたどうもこうでもしようと思わへん。その、コアのな、ほんまのフライ。そういう人向けにやったらって言うてたらあかんの、あかんの。なんで俺ら見たらわかんもん。手つきとか、道具とか。あ、これあれのもんじゃない。じゃあ見たわ。あ、これの程度はこの程度のフライマン。ああ。毛針の巻き方とか。そんなすげえのあるしな。だからそれ向けに言うんで、ちょっと初心者これから初めて、あ、ちょっとどんなんかな、ちょっともう用意しないけど、どんなんかな、いう人向けにはいいかもしれないな。雰囲気だけ。YouTuber なりたいやろ。しゃらせなかな。いろいろ言ってくれた。言ってくれです、何でもして。やんねやから。スギちゃんギターの動画とか上げとるやつおんねん、スギちゃん。ギター、ギターで撮ったもん。で、まさに違う、旅立ちとかさ、あの歌で、顔映さんのこっから来たとか、そんなんでも返すのどうもギター弾けへんな。あ、絶対無理よ。あ、それで、簡単なんしかできん。まあ、せやけど、ちょっとやったら戻るやん。戻るかもしれんけどな。俺、まずちょっとギター買おうかな思ってる。売ってんじゃん、山のギター。買ってまでやろうと思ったら。買おうかな、1枚ぐらい。中華やったらあるけどな。あれなの、中華に。ハードアーケード。チューニングできんじゃん。ははははは。あれやろうとは思わない。俺ギター弾こうかな思うまあキャンプファイヤーみたいな。あげたらやつね。ロールコースとギターコーヒーと薄木ちゃんと歌ってな。バズルかもしれんで。今日はほなまさか違うの。俺10代やってやってるわ。ああ、そうやな。絶対やってるわ。やってると思うわ。好きやな。で、動画も上げてる。上げてるわ、絶対上げてるわ。自分で曲作ってやってるのかな。かもしれんな。10代やったらやで。いや、そんな気分かな。おっさんなんかいる職やな。これ見てんのか。これ見てるわ。次は。握れへんよ。よく分からへん。考えたら。いい感じね。ちょっと遠いところ。ちょっと話しようかな。もう一緒やん。
俺もだいぶうまかった。焼きすぎてこない失敗したけど、焼きすぎて、あの、酢になるやん、水分ある程度置いとかんと美味しないの、そうだわ、悪玉投げてもな、ね、こいつね、悪玉で喜んどるぐらいのレベルか思われても腹立つけど、おんねん、スペーキャストでな、揚げとるやつ、下手なやつおんねん、痛いねん、言うとったら、こいつも中央のことやわ、これやったら俺ほんとうまいねん、いや、黒いの開けさせてくれんじゃったら煮てもてから揚げるで、嫌やろ、恥ずかしい投げるの、え、ちょっと投げてるとこな、おーおー、あ、俺一遍煮てからなんて嫌やろ、俺一遍、一遍動画ちょっと撮ってほしいねん、あ、そうな、まあ喜んでたけど、その揚げてほしいように揚げるわ、かっこ悪いね、笑われたらかっこ悪く釣りたい、うまい、いや、俺の見たい、自分でキャスト見たいけどな、その勉強のうちやから、